界征服を企むピラフ一味がピッコロ大魔王を復活させてしまった。ピッコロ大魔王に多くの仲間を殺され、怒る悟空はキングキャッスルへ向かう。激突する悟空とピッコロ大魔王、ついに最終決戦が始まる。このピッコロ様をぶっ倒すだと？は、身の程知らずめ。この勝負、どっちかがバラバラになんなきゃ終わんねえぞ。無論貴様だ。よし、俺は思いっきり行くぞ。やってくれたな、このピッコロ大魔王のプライドを。これほどまでに傷つけたやつはお前が初めてだ。まるで話にならんな。そら、貴様一体何が、こんなバカなことがあるはずはない。思いっきり来いよ。力全部出せ。おめえの本当の力見せろ。よくわかったな、さすがだ。フルパワーで戦うと私の寿命が縮まるんでな。できれば使いたくなかったのだが、そうは言っておれんようだな。覚悟はいいだろうな。そっちこそだ。代わりでオラもおめえを思いっきりやっつけられる。では貴様もパワーを出し切ってなかったというのか。たわごとを抜かしおって。覚悟しろよ。こっちだ。なんだ、オラの攻撃不完な。攻撃？このピッコロ大魔王様に攻撃だと？おめえはオラの大事なもんたくさん奪ってしまった。絶対に許さねえ。
てことだ。このピッコロ様がやられるとはな。見事と言うしかないな。だがこのまま魔族が消えてなくなると思うな。我が子よ、いつの日か父の恨みを晴らしてくれ。悪の根を絶やしてはならず。